はい、こんにちは。今回はジグソーテーブルを制作しました。前回もジグソーテーブルを作りましたが、前回の改善点、失敗点を考慮して今回再度制作しました。前回のものはこのような形で、ボックスを作り、テーブルにしました。このボックス内にキリコのすごい量がたまります。ジグソーテーブルのためにボッシュのジグソーを購入しました。これは非常に使い勝手が良くて、ブレードの交換も非常に簡単です。こんな具合ですね。パワーもすごくあります。テーブルソーに使うにはこれは使い物になりません。大失敗でした。回りません。回りません。これはボッシュの安全対策です。残念ですが使い物になりません。このボッシュをテーブル層にどうしてもするのであれば、ペダル駆動を使えばよいと思うのですが、テーブル天板です。スイッチです。ワイヤーを下ろします。ペダルを踏み込みます。これで踏めばたくさん回ります。ただジグソーに関しては両手で作業をしますので、片足が浮いている状態ではうまくいくのかはちょっと疑問だと思います。まあボッシュは諦めて、今まで使っていた巻き板をテーブルに取り付けます。まず私たちのワークショップは東京都心にあり、マンションの1階です。まず木を使うことは粉塵と騒音です。それを徹底的に改善させてみました。こんなもんです。こちらは耐震改修車です。
テーブルを開けます。マキタのジグソーです。これがスイッチの背面です。一本がジグソー、もう一本が囚人機です。庫内には鉛板を貼ってあります。どのくらい消音が出たかはちょっと疑問ですが、とりあえず鉛板が貼ってあります。内部にブレードの収納を取り付けてあります。このビスは、下が長穴で、角度の調整をするための穴です。本体、これが黒革の鉄板です。鉄板に直接止めてあります。この下は長穴です。隣はビスがありません。要するにこれと対角上に2点止めになってます。この対角側はロックのかかったボルトナットです。テーブルの開け閉めはこのピアノ長板を使っています。これが囚人のダクトです。これが連動コンセント、囚人機用です。自作の囚人機です。これはコードリールです。これがブレードガイドの収納。これがエマージェンシースイッチです。実際にブレードを取り付けて切ってみましょう。ブレードの取り付けには、大変便利な六角レンズです。ボッシュと違い、押しネジになってます。
デフォルトのフェンスを回転させます。バイスで固定です。フェンスもロックしました。さあ試し切りをします。ブレードガイドを外して長く割いていきます。フェンスを使って長切りです。これはテーブルソーを使う方が良いと思います。これで、囚人機の威力を見てみましょう。よいしょ。切り子があの程度溜まってますね。切り子の溜まり具合、次にThank you.
どのぐらいの差があるかご覧ください。ご覧の通りのこの天板の切り子です。切子が吸い込まれていくのがご覧いただいたと思います。なかなかの能力です。囚人と騒音を考えたジグソーテーブルです。制作風景はこの後次のバージョンでご覧いただきます。今日はご覧いただきありがとうございました。